はい、速稼塾の久保でございます。本当にね、この吉谷さんとのやり取り、億万長者合宿のこの動画のリレーをね、ご覧いただいた方、ご覧いただいている方、本当に嬉しいなと思います。本来なら吉谷さんとのやり取りなんで誰も見なくてもいいんですけども、まあそう言ってもね、本音を言えば見ていただいて何かを感じていただいて、そしてね、なんかビジネスの活動するモチベーションの一つにでもなれば本当に嬉しく思います。情報発信者として素直に思うのは、見てよかった、聞いてよかったって感じてくださること、そしてまた 見てみようかなって思ってくださることなんですよ。まあそれはね、本当にそうです。まあだからといって多数の方に受けるような発信をしようとは思わないんですけども、まあ本当にね、吉谷さんと2人でね、なんか雑談するような感じで、でも大事なビジネスのエッセンスばっかりをやり取りしていこうかなと思ってるんですよ。私が投げて吉田さんが投げ返すってことを繰り返していくと、ものすごくね、そのボールっていうのが雪だるまのように大きくなっていって、ビジネスの知恵の宝庫になっているんですね。私も気づかされること結構多かったですから。で、今回の動画のやり取りなんですけども、そうですね、やり方が分かんないからできないっていう風な発想は分からないでもないです。で、私もね、やり方が分からずに戸惑ったことってのはどういうことがあったかなと思って人生を振り返ってみたら、まあ2つぐらいあるんですよ。まあ、1つはですね、初めて喧嘩をした時ですね。その喧嘩って言っても、小学生とか中学生の限られた喧嘩じゃなくって、結構大人の喧嘩っていうかね、ことが始まった時に、もうやるぞ、うわーってなった時に、相手がね、そのバットみたいなの持ってたんですよ。まあ、バットでしょうね。なんかこう木の棒を持ってたんですよね。で、それでこう向かっていこうと、こう振り回すっていうかな、こういう感じでした。もう棒をね、こうやるぞやるぞみたいな感じで、こういう風にね、腰ためてこうやって来てたわけですよ。で、私はこっちでそれを受けながら、ちょっと周りになんかないかなと思って、こう横目でチラチラ見たら、向こうの方にね、黒い棒みたいなのがあったんですよ、下の方に。ですんで、そこに飛びついておりゃーってやったら、なんとね、ゴムのホースだったんですよ。で、ゴムのホース、下手ってなってあれってなってですね、逆漫画かと思ったんですけども、まあでも、そのゴムホースでね、ヌンチャクみたいに「おれや!」みたいな感じでやりましたよ。まあ全然効き目がなかったんですけども、でも面白かったのは、今度ね、向こうが、まあ、木の棒だったんですよね。バットみたいな形したんで、バットだったかもしれませんけど、ちょっと暗がりだったんで分かりませんけども、今度はバットをね、私の方に「おれや!」って来るのかと思ったら、殴りかかっては来ないんですよ。なぜならやっぱりバットなんで、脅しのために使ってたんでしょうね。で、私がひるまないもんですから、ひるまずに突っ込んでいくわけですよ。もうゴムホース捨てて、素手みたいな状態で。そしたら向こうはこれで本気で殴ったら大怪我さすんじゃないかっていうたじろぎがあったんですね。それを私は見逃さなかったんですよ。ですので、懐の方に入っていって、こうドコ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 って感じでボディをね、もう連打していったんですよ。バットをこう持っているとね、本当肘をバッと払いのけて、ここに入りやすいんですよね。で、おりゃみたいな感じで、あとはもうね、ボディの連打でひるんで、まああとは闇雲ですわみたいな感じでね、ちょっとこう武器、獲物を使った喧嘩っていうのは最初ね、やり方わかんないですよ。それはもう受け身とかはないですから。私も空手をやってたんですけども、でもね、武器に対する受け身っていうのはそんな教わることはないですからね。上級者になったら教わるんでしょうけど、私はそこまでやらなかったんで、それは怖かったですね。怖かったんですけど、怖いからこそやる、わからないからこそやる、できないからこそやるっていう精神なんですよ、私は。あ、もう腹をくくるっていうのはそういうことだと思うんですよ。前例があったことだけしかできないっていうふうな、そういうのはね、私としては、まあ、どっちかって言ったら、まあ、かっこ悪いとまで言わないですけどね、気にしないっていうか、未知のものだからこそやってみるって感じですね。俺が最初にやるみたいな感じですね。先頭切ってやるみたいな感じですね。それがまあ一つですね、喧嘩ですね。もう一つ思い出すのは、初めて戸惑ったのは、あれですね、初めて女性とね、ベッドインした時ですね。あれ、やり方わかんないですから、余裕かましてても。で、まだね、15歳だったかな、当時。わかんないですよ、やり方ね。やり方わかんないし、当時のエロ本もやり方書いてないんですよ。で、肝心なところはやっぱ隠れてるわけじゃないですか。で、文章でいろいろ書いてあったかもしれませんけど、そんな読みませんからね、文字の方は。画像ばっかりですから。ですんで、いざそういう場面になった時に、いや、本当にね、どうなるんだろうと思いましたね。どこだろうと思いましたよね。どうしようと思いましたね。誰かが教えに来てくれと思ったぐらいです。誰か助けてくれみたいな。
かといってひるむわけにもいかないんで、まあね、なんとかな、なんとかかんとかでしたよ。まあちょっと2つ3つ上の先輩女性だったんで、まあ向こうは経験多分あるわけじゃないですか。で私はないわけじゃないですか。ですんでかっこ悪いとこ見せられないなと思ったんですけども、でもね、なんとかなるもんですね。なんとかなりました、ということを思い出すとね、ビジネスで初めてのことだからとかやり方が分かんないっていうのは私にとってはですよ、私にとってはそんなに気にすることじゃないかなと思います。むしろね、やり方が分かってビジネスやってもそんな最初から売り上げ取れませんから、気楽にやればいいんじゃないですかね。それからやり方っていうのはそんな難しいことがなくて、例えば YouTube で動画を1本上げるっていうのもやり方ですよ。受講アフィリエイトをやるっていうのもやり方です。もともとビジネスって集客して商品作ってセールスする、この3つ以外にはないすごくシンプルな形なんですよ。でそれは人生の中で似たようなことをねやってると思うんですよ。友達と映画に行く約束をするっていうのも、まあ、ビジネスと同じようなもんです。セミナーに一緒に行こうっていうのとね、自分のお家に人を招くのもセミナー聞きにおいでよっていうのと一緒ですから、セールス会場を置いてよっていうのと一緒ですからね。それから人に物を借りるのも、これもね、これ交渉っていう意味ではビジネスと一緒ですよ、ね、どういうふうに言ったら貸してくれるのかっていうのがあるじゃないですか。だから前提でいきなり貸してっていうんじゃなくて、仲良くなって褒めてこれちょっとあげるよみたいな感じでジュースあげたりとかしてね、でいろいろ断りづらい状況を作った上で、いやそれでさ実はねっつって話すじゃないですか。だからこういうふうなことを人生でやってるはずなんですよ。それをビジネスに転化するだけなんで、やり方自体はそんな難しくないです。本当にそうなんです。やり方は難しくないです。やり続けるのが難しいんですよ。だからやり方は簡単です。私がね今動画撮ってますけども、これね5年前と6年前と10年前と同じことやってるんですよ。話す内容が違ってるだけなんですよ。っていうか話す内容も一緒ですよ。いい加減違う切り口で喋ってるだけで同じですよね、吉谷さんね。だからやり方はそんな難しくないですから、まあやってくださいってことと、あとやり方がどうしても分かんなかったら、やり方の動画をね、ありますんで、やり方の動画それそのままやればいいと思うんですよ。で今回ですね、ちょっと面白い動画をコピーペーストしてお送りします。本当にねこの動画面白いんで、もう一個すみません、URL を吉谷さん送ることになりますけども、まあよろしかったらこれも見てみてください。特にねこんなつまらない個人宛ての動画が再生回数をちょっと生んでるっていうところがいつもながら興味深いですね。では今回は以上です。いってらっしゃい。